本日はご覧いただきありがとうございます。この度は命の里のレンコンがいつもより早く出荷でき、みずみずしいレンコンが出来上がったこと、いち早く皆様のところにお届けすることができました。お詫び申し上げます。皆様の口に入り、レンコンの甘さ広がる、すごい一級品のレンコンで、皆様のほっぺが落ちるくらいのレンコンになり、お詫び申し上げます。皆様のパートナー家族と一緒にこのレンコンを食べて、なんて美味しいレンコンなんだ、僕たちもこんなレンコンのように甘い関係をもっと築こうって気づかせてしまい申し訳ございません。こんなでみずみずしいレンコン、私ってもうちょっと肌のケアしなきゃいけないんだ、もっと綺麗になろう、私頑張ろうって思わせてしまい申し訳ございません。僕がこんな眩しい男になりすぎてごめんなさい。煮てもよし、さっと茹でてサラダに和えるなんて、それだけで美味しくて喜びあふれるレンコンになって、じゃないよ、うんじゃないって、すごいレンコンになって、喜びでいっぱいになって涙を出させてすいません。今日はお詫び動画を撮りました。私たちの新レンコン出来上がり、嬉しさあまり、いろんなところを探させて、ありもないところにを探すかもしれません。何を言ってんのさっきから駅のホームにはありません、ロッカーの中にもありません、そうでしょ、けど探したいっていう気持ちであなた方の時間を奪い申し訳ございません。山崎正義か歌詞か。このレンコンは皆様のもとに届ければなと思います。どういうこと、届ければ、このレンコンは皆様の届ければいいと思います、どういうことですか。このレンコンがじゃなくて、このレンコンがです。このレンコンが皆様の元へ届けばいいなと思います。それはさておき、おい、レンコンっていうのはこの切った穴があって、これを除くと先が見通しがいいなんて、縁起を、皆様の幸福を運んでしまって、すごい運んでしまってプレッシャーになってしまうかもしれません。申し訳ないなと思います。で、このレンコンっていうのはね、ある八兵衛さんがいました。おいおい、落語になってるって、落語になってる。あんたのところね、続けんだ、レンコンっていうのはすげえ先が見通せっけど、俺は何も薄そうこの落語、何も先が見通せねえよ、その日暮らしっつんだ、バカねえあんた、レンコンっていうのはね、そういうことじゃないんだよね。そんな人いる
なんで食ってんの、そば。お、おはすがいいよね。ん？それでは皆様、またチャンネル登録、高評価、何卒お願いします。